私のわがままを叶えてくれて本当にありがとうございます。お二人の気持ち私絶対に忘れません。ご協力ありがとうございました。次の相談者は、あ、プロデューサーさん、お疲れ様です。あの、さっきはありがとうございました。お悩み相談順調ですよ。って言っても私はお話を聞くだけでアドバイスはできませんけど、でも私分かったんです。お話を聞かせてもらうことが一番大事なことなんだって。一人ぼっちだと思って下を向いていたら何も見えなくて不安になります。まずは前を向かないといけないんです。これってきっとアイドルでも同じですよね。前を向いていなかったらファンの皆さんを元気にできないですから。さあ皆さん顔を上げてください。明るく楽しいステージの幕開けです。ハロウィンの夜のカーニバル、私と一緒に盛り上がりましょう。